育ててくれた人の愛情はわかる。なんだかんだ言って面倒見いいしな。君の有り余るスペックからすればどうってことない。ちなみに君は大したやつだとは思うが、クルトは壁を感じているみたいだが、間違いなく剣士としては天才だろ。ユーナもあれで警察学校を卒業した。タフさも粘り強さもあるニューアルティナは生徒の枠にとらわれなければトップクラスのエージェントでもある。ミューゼはまあコメントは控えておこうか。まあわかるけどな。まあ言いたいのは、君も間違いなく彼らから影響を受け、それを是とするか非とするかはあくまで君自身の問題だろう。だがそこに少しでもメリット以上の意味が見出せそう、7組特務課という集まりに君の居場所がありそうだったら、俺はその手伝いをしたい。你的归宿让我们来创造。卖笑啦，卖差啦，全部人都被你吵醒啦。知道自己多虚了吧？なんでこの俺がこんな青春ドラマに付き合わされてんだっつの？你自己要来的、啊。君の7組編入を決めたのは文校長だから。もちなみに俺の意見を言えば、アッシュが入ってくれたのは嬉しいぞ。キモいんだよ。たく。你就是想听到这些，不是吗？おとなしく引き上げて寝てやるよ。地上人自己准备要说啊。あんたの自分をさらけ出すやり方に先制されちまったみてえだからな。時と場合によるさ。絶好のロケーションでも。言ってろ。明日はどう考えてやれんの？地上的不说啊。俺たち7組を率いるつもりがあるなら、とっととあんたも休むんだな。我们第七班。ああ。おやすみ、アッシュ。哇哈哈哈それで君の方はいつまで起きてるつもりだ。妙吉也在。バレちゃいましたか。全世界都在这啊。你这样会不会被蚊虫咬啊？穿成这样在这里。別に立ち聞きしようとしていたわけではないんですよ。ただ明日のことが心配で目が冴えたので、看那边に当たりたくて。我就看你要掰什么好理由。嗯，所以这样反过来，稻城其实有感知到李恩，没有感知到妙姐。で、アッシュさん相手とあまりに態度が違いすぎません？は、もしかして？又来又来这边。そういうのはいいから、分かってると思うが、くれぐれもアッシュのこと。ここだけの秘密で、個人的にアッシュさんの経歴に興味は出てきてしまいましたが、少しだけ我慢することにします。ああ、そうしてくれ。君にかかったら大抵のことは丸裸にされてしまうんだろうからな。あら、ひょっとして教官、先ほどの話私にも聞かせていました？君の気配も分かったからな。さっきアッシュに言った、互いに影響を受け与え合う関係、言うまでもないだろうが、君に対しては少し違った意味がある、うん、この2週間担任として接して改めて確信したよ。秀才かつ天才的なクルタよりも、才能の塊みたいなアッシュよりも、第七番各种厉害。秀才兼天才、天资聪明。人間として力強いユーナよりも、作为人类很坚强。経歴を持つアルティナ。这感觉的优点很垃圾。作为人类、嗯、他算坚强。君は普通じゃないな。あらゆる意味で、それ恐ろしいほどに。各种意义上非比寻常。君の怖く的な言動、ちょっとした冗談やおふざけ、一挙手一投足に至るまで。魔女。全てが俯瞰され、計算された上で、どう因果が巡るかまで君には見えている。あくまで自然に、君自身が楽しみながら、アッシュが女郎雲なんて君のことを揶揄していたが、そんなレベルじゃないだろう。
さしずめ、トップクラスのプロのチェスプレイヤーのように。じゃあ用这样子的说法。何万手先まで読んで、望む盤面を引き寄せようとしている。这太厉害的感觉了。不是吗？传说中的夕阳骑士妙姐。正直驚きました。教官の聡明さはもちろん、ある程度は把握していましたけど、まさかそんな形で切り込んでこられるなんて。八王一刀流でしたか。そのあたりの心構えなのかしら。私という人間を捕らえるのに特殊な見方をされたんですね。勘の目と言ってね。あらゆる先入観を排し、あるがままを見て本質を捉えようとする。你看这鬼机械真的越来 越主角真的越来越强。以前空鬼的时候没有特别说到怎样，但是就是游击士嘛，本来就要善于观察，约书亚就很会。然后到灵璧鬼的时候，因为他们是检察官，所以就很会用一个第三方的比较客观的立场去看。现在李恩直接说我这个叫做观之眼，感觉最强，这观察力感觉最厉害。頭がしびれるように甘い。甜到頭皮发麻的。そうですか。何でさ。甜到頭皮发麻。やはり欲しいです。灰色の騎士としてではなく、先輩の大切なお兄様としてでもなく、教官のことを、教官の心も魂も。知道了。あ、危ない危ない。今更かもしれないが、あんまり大人をからかうんじゃない。相手によっては冗談にならないことだってあるんだぞ。失敗しちゃいました。对啊，我觉得他刚他是在用什么样的魅惑之术吧？以前尊敬する方の一人に教わった殿方を虜にする魔法だったんですが。你看，果然，有没有？现在他怎么整个头皮哇，然后一个靠近有没有？然后其实就已经在施展了一个法术，然后还好是李恩突破了，因为李恩想着，哼，你不过是区区的妙姐，对不对？我还有莎拉。对不对？我还有冰之少女，我还有亚丽莎，我还有……再想下去，你只是个妙姐，来去去去，破！やっぱり香りも重要みたいですね。あのラベンダー、なんとか取り寄せられないかしら。君は、いや。別に。魔女を気取っているわけじゃありません。ですが以前とある機会にお話しすることがあっただけで。所以这个是跟他学的魔法。これ以上は秘密です。还是很神秘。わかった。そこの詮索はやめておこう。さあ、そろそろ寝た方がいい。明日は多分早いぞ。わかりました。教官が添い寝をしてくださったら、就像他的那个战绩。しません。ほら、いい子だから。超高的魅惑指数。なんだか父親モードになられてしまったような。まあいいです。それでは教官、おやすみなさい。あ、おやすみ。そうだ。最後に一言だけ。在外面不要穿这样的服装。互いに影響を受け、与え合う関係。いくら君がそれを制御できたとしても、受ける影響はゼロではいられないはずだ。その意味で見守らせてもらうよ。君と七組のみんなを。よろしくお願いします。
这应该只能说是原本就已经攻略了他，然后又再深深的攻略了他。哦，这个紫跟黑再度打起来，呵呵，是 checkpoint 的，checkpoint 啊，大家喝点 checkpoint 哦，你们那个死了也不用怕，好不好？原地复活，原地复活有 checkpoint。哎呦，给了一个神秘的文件。政府的委托书直接烧掉。放他们走。诺森比亚最后的荣耀哟！你看那豹那跑动的时候，那屁股怼怼怼，一堆人在看啊。不准通讯，干扰器啊！这边偷窥，嘿，一举一动你都被人家发现啦！哇，大炮怎么架在这里？哦，贵族那边被进攻了。好干扰，干扰装置。哟，哈哈，遅かったじゃん。せっかくの前夜祭が楽しめたっていうのにさ。やれやれ。お前さん、本当執行者に向いてるな。執行者にしては勤勉すぎる気もするけどね。おっと、彼女たちも来たみたいだ。哇，列车炮三门被攻略了。ぼちぼち始めるとすっか。夏至の夜を邪魔しないよう、忍び足でこっそりとね。这已经足以拥有破坏一个城市的威力了。说遇到这干扰器怎么办？没关系，待我们使用干扰器。報酬が出ているぞ。可是当你使用干扰器的时候，对方有可能还有隐藏着干扰器。次もよろしく頼む。星野贴纸。解析顺还需要一段时间。啊，那我们出村。感觉这一次很精彩的喽。哎，无限干扰来干扰去。哇，超早，4:30。不好，攻撃哟！对。是列车炮的声音。ああ、かなり遠いがでかすぎる。
よほど非常識なサイズじゃねえと。列车炮。列車砲か。打。欢乐都市峡谷那里吗？或者是堡垒？城镇应该再怎样，应该也不会吧。緊急事態発生！みんなすぐに準備して。各方面との通信をつなげ。砲撃箇所の特定を急ぐぞ。然后结果通讯无法。全機構兵、出撃準備。应该是可以。他没有干扰这里。你们的自动门都还可以开。装備は確認しとけよ。紧张的时刻到了。